里崎チャンネル。じゃあ、じゃあ、サラさん、はい、メンタル保ててます？もちろんですよ。保ててますか？保ててます。ちょっと初回のね、はい、放送が放送がちょっと動揺してますけど。ちょっと動揺してます。動揺してます。いやいや、こんなもんじゃないですよ。プロのメンタルはこんなもんじゃない。こんなもんじゃないでしょ。プロの目あるんですよね。はい。プロの目。はい。プロの何ですか？プロの目はあるんですよね。プロの目はありますよ。もちろん。もちろん。見る目はあるんですよ。見る目はありますけど、順位は当てられないっていう話ですよね。はい、まあそこはなかなか難しかったぞっていうね。そうです。今日の企画は、こちらです。はい。那須さんと、はい。里崎で、J リーグ創設以来、はい。今年までの、はい。外国人選手だけで、はい。だ外国籍ですね。あ、外国籍。期間をしてる人もいるんで、はい、はい、はいはい。外国籍選手で、はい。ベスト11の決め、どっちが強いかっていう、かなり面白いですねそれは。だからそのフォーメーションも、うん、自分は監督なんで、はい、244なのか、うんうんうん、334なのか、はいはいはい、もしくはフラット3 352なのか、うんうんうん、もしくはワントップ、はい、何でも自分は考えて戦って、はい、で戦えないんで、はい、勝手に誰かがウィーレイで戦ってもらうか、そうですね、はい、それか、コメント欄で判断してもらおうっていう、確かに、はい、うん、だからドラフトです。ドラフト、はい、だから好きな選手から取っていて、だから重複したらじゃんけんです。ああ、了解しました、はい、だから同じ人が別々のチームにいないです。はいはいはい、いやめっちゃ面白いですね。創設以来ですよ。はい、創設以来なんだから今日まで、はい、かなり面白いですね、はい、これパクらせてもらいます。はい、この企画パクらせてもらいます。日本人だとちょっとね、はい、数が多すぎて、いや間違いないですね、はい、なかなかあれなんで、うん、外国人だけっていう、はい、外国人だけ、はい、もう早速じゃあドラフト1位からす。これはあれですか、もう一人一人こう書いていく感じですか。そうそう、書いていって、はい、名前がだから取った選手は横に名前を自分で書いていって、はい、こっちに、はい、わかりました、はい、まずだからドラフト1位ですよ。いきます。はい、せーので、せーの、じゃん。あーそこ行かれた、そこ行かれたか、そこ行かれたか。イニエスタ、さドラフト1位。はい、ドラフト1位、ね、僕はもう東証ドゥンガスで、あー僕もフォーメーション入ってますよ。行かれたか、そこ。あれこれやっぱりね、考え方出るんですよ、はい、攻撃面から考えた。あ、そうです、そうです。僕はどっちかというとやっぱ守備面考えて、そうですよね。いやだから攻撃のダレントーマン、はい、はい、ちょっと取りたかったので、はい、最近ですね。最近です、はい、もうやっぱでもイニエスタ僕より下っすよ。いや、そうなんですよ。最新回数は。いや、確かに。いや、佐々木さん、あなたが強すぎる。ドゥンが来たら多分もう1位よ。そうですね。やっぱり中盤に置きたいんですよ。いやー。チームの核として。うん。だって、ブラジル代表でもキャプテンなんですよね。キャプテンです。はい。よく来ましたよね。いや、ほんとよく来たと思います。J リーグ。はい。だからあの時の J リーグってやばいですよ。やばかったと思いますよ。そう考えたら。はい。現、ブラジル代表が。はい。はい、何人かいましたから、はい、はい、だから相当ですよ。しかもキャプテンですかね。ね、はい、ブラジル代表のそんなのが来るっていうね。いやちょっと考えない。しかも活躍もすごかったじゃないですか。いやすごかったです。だから僕はもう中盤の底に置きたいんですよ、はい、ああなるほど。ボランチ的な。いや僕も置きたかったです。僕も入ってました、はい、入ってました、入ってました。これがねドラフトのいいところなんですよ。確かに。いや僕はもう何と言っても、はい、あのイニエスタ選手、はいはい、これは意図があるんですよ、はい、後々分かってくるんですけど、はい、まあ、やっぱ人を使えるので、はい、しかも絶対的なもうこのなんていうか中盤の構成する上では欠かせない選手、はいはい、なのでもう間違いなく一緒にもうやりましたし、知ってます、はい、その後で分かってくるその選手僕が取ったら、はい、後で分からないサッカー、分からないサッカーになっちゃう。そうなんですよ。連携できるかどうかはドラフト次第ですよ。いや間違いないですよ、はい、もう、はいはい、じゃあちょっと、はい、いいね、ドゥンが取れたらでかいね。あードゥンがですよね。OK です。はい、できましたか。はい、せーの、じゃん。あー、後ろ俺の真ん中。全部取られる後ろから。まあしょうがない、僕は前から取ります。もう攻撃面いきますね。いきます、いきます、いきます。ワシントン選手、はい、やっぱり、やっぱりもうあの対戦した中の衝撃が、はい、あすごかったんで、はい、あのワントップ、はい、僕はワントップというか、はいはい、感じなので、もうワシントン選手しかいないなっていう、はい、だいぶ点取らせないですからね。確かに。いや僕入ってます。もちろんドゥーンがブッとある。いや次守備いかれんな、また。まあしょうがないです、はい、そうです、はい、これは戦略ですからね。これは戦略なんでしょうがないです。だからね、視聴者の皆さん、
サッカー関係者とド素人です。いやー硬いなそこ。これやってほしいな、ウイレで。ウイレでやってほしいですね。じゃあ続いてドラフト30名。はい、30名。せーの、じゃん、シジマール。いやーキーパーもいられた。いやーそうっすね、そうっすね、そう、しょうがないっす、しょうがないっす。僕はマルキーニョス。はい、前から作りますね。前から作ります。だっていや後ろ作られてんで。里崎メモによると、はい、8試合731分無失点です。いやそうなんですよ。いやー後ろ全部ことごとく。いやあとは多分かぶらないと思ってんで後ろが。はい、そうなんですね。はいはいはい、できましたか。はい、40目。かぶらないですね。かぶらないですね。前目と後ろ目になってます。まだかぶらないです、はい、せーの、じゃん、本名も。うん、まあそうですね。なるほどなるほど。いやいやいや、いいとこ行くな。いいとこ行く。これでもディフェンス完璧です。完璧ですね。エメルソン、いや僕も3トップスこの3人にしたかったんですよ、はあ、エメルソン、ま、ワシントン真ん中のエメルソン左、マルキーニョス右の3トップス、はあはあ、破壊力抜群です。はい、でイニエスタっていう、はあ、でもまあ止めちゃいますけどね。いや次す、次、次まで僕はちょっと、はあ取れれば、うん、大丈夫です。はい、行きます。1,2,3,4,5 番目。はい。せーの、でん。いやー、え、なん、どのとどらですか。はい、サイドバックの。うわー、マジか。そこ行くんですか。そこ行けるんですか。はい。うわー、それはちょっと。え、横浜マリ、F マリノス。はい。ブックバルとホンミョンボの次にドゥトライ入れてたんで。なるほど。やばーそれは。ちなみにだってめっちゃいい選手なんでしょ。いやめっちゃいい選手ですよ。ドゥトラ運動量あって、はい、守備も攻撃もできて、はい、いやめっちゃいい選手です。続いてですね、はい、はい、せーの、じゃん、 MC ジョン、サイドバック、サイドバック、はい、おー、またまた、あ、もう今はもうやってるらしいんですね、はいはい、うん、清水から川崎、はいはいはい、もうこれでディフェンス完璧なんで、ディフェンス完璧ですね、確かに、まあ、ちょっと攻撃目って感じですね、はい、僕はあのサンパイオです、はい、やっと守備をちょっと整えに来ました。やっとこれでもう後ろが完璧になったんで、いやあともう前へ行くだけなんで、よね、しかも前もう取り放題なんで、いや間違いないですよね。いや間違いないですよ。僕の戦略は、はい、後ろ僕の知識じゃ、はい、ちょっと後ろがいないんですよ、いっぱい、あ、はいはいはい、そのタレントが、はいはい、そこまで調べ分かんないんで、はい、だから前はいっぱいいるんで、うん、あ、まあまあまあ確かに、まあいますね、はい、正直います。もうあの誰でもっていう言い方はおかしいんですけど、はい、いっぱいいるんで、はい、あのまず、うん、強いところの後ろを完全に抑えてから、うん、前取られるとしてもいないの言ってもスーパースターしかいないから、うん、いけんちゃうかっていう戦略です。なるほど、はい、畑崎さん後ろいません、そんなにいません。いや、いますけど、そんなすごいのはいないです。はい、はい、1,2,7位、はい、せーの、じゃん、ジョニーニョです、フロンターレの。ああ、あ、ジュニーニョ、あ、ジュニーニョ、ジュニーニョ、はい、なるほど、いい選手。ジョルジーニョ、僕はカシマントルです。はい、右サイドバックですね、ここは。いいですか。 OK です。はい、じゃあ、8人目、8人目、せーの、じゃん、ジーコです。まあ、そうですよね。いや僕もストイコビッチかジーコさんかのどっちか迷ったんですけど、はい、もうジーコをトップ下で、はい、トップ下でもう好きなようにやってください、やってください、はい、もう後ろは固めてますよって、はいはいはい。僕はユーサンチョルさんです、はい、ここはあの多分、あ、それでこそブッフバルト、はい、まあ、3バックで考えてたんで、はいはい、で真ん中でブッフバルトって考えてたんですけど、まあ、ここはユーサンチョルさん、はいはいはい、入れて、はいはい、で右にジョルジーということで、いいですか。はい、せーの、じゃん、レオナルドス。あー、よかった、俺そっちで行こうかと思いました。レオシルバです、はい、レオつながりで、はい、レオつながりで。ジーコのまな弟子ですから。まあまあ、そうですね、はい、うん、確かに、まあいい選手。いや、僕も考えましたよ、レオナルド。だからあのこのジーコとレオナルドでよく言うこと聞いて動くやろっていう。まあ確かに、はい、関係性で、はい、僕あのだからちょっとすいませんね、いや携帯いじってますけど、急遽取られすぎて、うん、あのちょっといないっすか、発掘してんすよ。もう、はい、はい、せーの、
じゃーん、M5 番です。いやいい選手ですね僕はチアゴ・マルチンスですね、横浜 F ・マリノス、はい、もうすっごい速い選手なんです。足がですか？めっちゃ速いです。ディフェンダー史上多分 J リーグ来た中で一番速いんじゃないですか、っていうぐらいもうめちゃめちゃフィジカル強いです。でも最初はいなかったんですよね。最初発掘してきたんですよね今最初はいなかったっす。でもそう考えたらいますもんね。いやもう考えるといい選手ね、はい、いい選手どれ選ぶかっていうだけで、そうです、好みの問題です。正解不正解ないですからね。ないです好み、やっぱ佐々木チャンネルの意気込みは全て好み。そうです、好みです。だからファンのね、視聴者の皆さんも、はい、自分のベスト11考えてほしいです。ああ確かに、本当ですね。コメント欄でね、うん、外国人選手だけで。だからなんか本当ゲームとかでやれるんだったら、その自分のベストチームとこう対戦してほしいですね。そうですね、このチームはなんか、だからもうジュニーニョ、エブモマの2トップです。ああ、なるほど、はい、高さとスピードです。なるほど、はい、まあでもサンチョルさん、チアゴ・マルチンス、だからチアゴ・マルチンス入れたんですよスピード対策はい、はいはい、最後っす、せーの、じゃん、ポルテ。あ、ポンテ。あ、ポンテ浦和レッズ。はい、あー、なるほど。僕はバンザームです。岩田で活躍して、だって ACL 勝った時、いや、そうです5得点あげたんですよ。はい、書いてました。めっちゃ活躍した選手です。じゃあちょっとコメント欄で、まあ、サッカー知ってる方々に、里崎さんのチームと僕のチームがどっちが魅力かっていうのを、ちょっとどっちが魅力的かっていうのを、どっちが強いかでしょ、はい、魅力的な強いチームかっていうのを、はい、ちょっとコメントいただきたいですね。だから書きましょうよ、あれ、はい、フォーメーション的に。フォーメーション、ここ、あ、そうですね。ああ、どんなもんか、どんなもんか、はい、縦の方が安いですもんね。横の方が、でもこっちにもどっちも、じゃあ感じです、OK です。はい、これです。いろいろありますけど、まあいいっすね。ここでガチで思うと、ここはもう自由に行ってくださいよと、はい、でここら辺は、まあ、攻撃もこうしながらのジーコ、あと高さとスピードでお任せみたいな、はいはいはい、僕はもうここが突出してるので、はい、ここが守備って感じです、うん、ここが、はいはい、守備で、もうここは本当は流動的なんですけど、ここ、うん、でパス出しができるので、うん、でこの3人で点決めてきてくださいっていう感じですね。攻守はっきりしてる感じですね。そうです、はい、もうはっきりしてます、はい、僕は。僕の辺はもう思い切っていこうぜみたいな、うん、いやいやバランスですちなみに那須さんがコロナ禍で入れてたベストイレブン誰ですか？ドゥンガ、はい、ドゥトラ、はい、ブッフワルト、はい、シジマン、はい、4人です。後ろやっぱり正解ですね。正解、下から取っていったっていう僕はもう子供の時見てて衝撃強かった人が結構入ってるんですよ。エブモバでしょ、はいはいはい、で、まあ、ジーコ、あー、はい、でレオナルドも、まあ、そうじゃないですか、はいはい、でドゥンガ、うん、ブッフバルト、シジマール、ここら辺がもう子供の時の衝撃が、あ、そうですね、確かに。でここら辺だとキナタのアルシンドとか、はいはいはい、あとビスマルク、あ、僕の子供の時だと、はいはい、うん、確かにそうですね、はい、僕はもう一緒にやって、まあ、対戦相手にやって、うんうん、エメルソンありますし、ここはあります、うん、まあだから衝撃的、もうスピードがすごい、うん、体が強いとか、那須さんとか対戦した中でのですからね。そうです、まだそこも説得力ありますよね。ここはでマルキニョスなんかも J リーグで152点決めてますし、うん、でまあここら辺はないんですけど、レオシルバーも一緒にやった、うん、対戦相手、うん、で、一緒にユーサンチョルさんもやりましたし、うん、オールマイティでどこでもで、まあイニエスタやったことある。あとはそうですね、だからこちらの里崎さんの世代ともうちょっと下じゃないですか、はい、だからそこは多分佐藤崎さん世代がドンピシャな感じなんですけど、はい、僕にとってはまあ映像でたまに見てたっていう感じだったんで、まあ、でもポンテはやってましたけど、うん、対戦相手だ、ね、年齢によってもおーっていうのがね、いや分かれるところですよね、はい、でもだから誰かに対戦してほしいですね。いや確かにちゃんと作って、いや本当ですね、はい、コンピューター同士でね、うん、どっちが強いか、確かに、うん、思ってる以上にバランスを重視、うん、だから多分サッカーの人から見たら里崎さんのバランスを重視してるからびっくりしました、うん、だからみんな一緒に楽しんでほしいです ね。 いや、そうですね、いいとか悪いとかじゃないんで、うん、確かに、まあ、どっちが好みかとこ好み自分もどうかと、はい、あと里崎チェックによるとね、あといた人はね、はい、ペレイラっていうディフェンス、あ、ベルディにいましたね、ああ昔、はい、あ、あとね、はい、ジェジエウっていう、あ、川崎フロンターレ、はい、いやめっちゃいい選手、僕入れようか迷ったんですよ、はい、であとはねリトバルスキ、
まあ確かに三笘の次思ったんですけどジーコ入っちゃったんでいらないあそうですねあと復帰いや復帰そうですね あとリネカリネカいましたねスキラッチはいスキラッチミーハーが好みそうな名前が入ってる確かに確かにそうですねうん、まあでもそう考えたら J リーグもすごい人いっぱい来てますねいっぱい来てますね世界的にもね、はい、昔もそうだし今もそうだけど昔もそうですし、まあ、今もそうですけど、うん、まあ今で言うとまあイニエスタ選手じゃないですか、うん、その知名度的にも、うん、キャリア的にも、うん、で昔言ったらその現ブラジル代表みたいな、うん、そうですね選手がゴロゴロいたので、うん、今のね今メインみたいなねいやそうですそうです、うん、本当にそうだったので、うん、有名な選手もたくさん来てますよね本当に、まあ、皆さん誰か対戦してくださいはいぜひどちらがいいか、はい、コメント欄待ってます。